それでは1番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマはリクエストありがとうございます。これから起きる大変化について見ていきます。未来どんな風に変わっていくのか、大きな変化っていうのはどこから訪れるのかというのをテーマに見ていきます。よろしくお願いします。はい、ではこちらのオラクルカード、最後にメッセージをもらっていきます。今回はタロットカード正位置でもらっていきます。こちらはすでにシャッフルしてあります。これから、未来の様子、今の現状や未来どうなっていくのかとかっていうことももらっていきます。はい、ではもらっていきましょう。もう1枚、はい、これの9枚でもらっていきます。で、ちょっと入るといいなっていう感じで画面を1回確認させてください。はい、ではフレームアウトしてますね。フレームアウトしてるので寄せて見ていきます。で、今回正位置で見ていくので全部正位置に直してめくっていきますね。はい、はい、であなたのこれから起きる大変化っていうことで、はい、もらっていきます。うん、そうですね、うん、このあたりで入りますかね。うん、とにかく勢いがあるっていうのが現状入ってきています。叶えたい夢とかで、今回ね、その大変化ってことで見てるので、それはあなたにとっては恋愛かもしれないし、お仕事や夢、目標かもしれない。それはご自身の中で当てはめてください。絶対叶えたいんだっていう意思を感じます。うん、決めていきたい、向かっていきたい先がある、目標があるってことですね。こうなりたいっていうね、理想の自分、もしくは自分たちの関係とかっていうのもある。はっきりさせていきたいことがあるんじゃないかなっていうのが出ていますね。物事を決めていきたいっていうのが強く出ているかな。そのために向かって今頑張ってるんですっていうのが入っています。で、分かりやすく言うと、目標に向かってもうちゃんと定まっているから、もうあとはもうちょっとずつ盲信に向かってるよ。だからその後にちゃんとした結果欲しいなっていうところがもうストレートに入ってきていますね。うん、もうご自身の判断している通りに向かっていて、もう思うように希望通りの結果が欲しいとかね、うまく、相手に伝えていきたいっていうところが出てきています。では逆に周りの人があなたに対して今どんな風に思っているのか、この周りっていうのは、そのあなたの今考えていることにもよります。恋愛だったら、その恋愛的要素としてお相手として見ていただいてもいいですし、あなたとお相手を取り囲む環境としてご覧いただいてもいいし、もう恋愛じゃなくて仕事や夢、目標とかだとしたら、それとしてご覧いただいてもいいです。そこに関わってくる人々ってことなんですが、応援してくれてる周りの人が、うん、優しくあなたを見ていてくれたり、応援してくれたり、まあ、時には助言してくれたりとか、優しさを持って接してくれてるので、もう頑張れっていう感じで見てくださってるのかなとも思いますし、これがもし恋愛関係だとしたら、もうお相手があなたと寄り添っていきたいとか、あなたを受け入れてくれるっていう方がいいのかな。うん、お相手の大きな心にあなたが飛び込んでくるっていう、懐に飛び込んでくるっていうようなイメージで周りの状況が入ってきています。ね、いいですよね。うん、追い風として周りの人の協力っていうのがもらえているんじゃないかと思います。では逆にあなたが今現在障害に感じていることとしては、こちらですね、ディスク6番、ペンタクル6番ですね。これはね、関係性を表すカードなんですね。で、自分が、関係性以外だとしたら、例えばそのサポートに入るとか、
あとは公平にっていうこのジャスティスも入ってるので、自分で正していきたいことがある、それに向かっていってる、取り組んでるっていうのが流れとして入ってるので、正したいこと、平等にしていきたいことがあるんじゃないかなと思うんですね。いろいろ入ってくると思う。例えば周りの人と自分と足並み揃えていきたいっていうことかもしれないし、ライバルには負けたくなくて自分も同じように認めてもらいたいことかもしれない。そして自分が周りの人たちのサポートに入っていきたい、でもこのサポートが障害として入ってるから、どのようにサポートに入っていけばいいんだろうとか、自分が向かっていることって結局誰かのためになってるんだろうかとか、自分が目標を叶えるための何か役に立ってるんだろうかとか、自分の行動に起こしたことが正しいんだろうかっていうところでご自身の中で考えていたりだとか、そうですね、あとは成立するんだろうかってことですよね。自分が向かっていって結果が欲しいんだけど、それが果たしてうまくいくんだろうかっていうこともそうです。またはこれまで築き上げてきた人間関係っていうのも表しているので、それをどんな風に生かしていこうかっていうことで、ここですね、自分の中で障害だなっていう風に感じていることがここに出てきています。恋愛で言えば立場的なことで考えていたり、お互いの関係性について今ちょっとねどうかなっていうふうにあなたが感じていたり、でもねバランスも取れているような気がするんです。周囲の状況がすごくいいので、あなたが向かっていく先には調和っていうところが入ってくるのかな。仲良くみんなでやっていくっていうのがあるのかもしれません。まあでも仲良くやっていくことに対して自分自身考えていたりとか、まあ決めていきたいと思うことがあるのかなと思います。そしてこの、先ほど言ったお話に対して、じゃあどういうふうにあなたがやっていけばいいのかなっていうところです。これが具体的なアクションとしてのアドバイス、こちらはあなたのメンタルに対して行うといいよっていうふうに出てきている2枚のカードですね。これね、ソードのカード、ソードっていうのはこう痛み伴っていくんですが、でも自分が成長していけるもの、強くなっていけるものとして捉えていただくといいんじゃないかなと思います。これ具体的なアクションとしてソード9が入ってるので、あまり深く考えないでねとか、ネガティブに考えないでねっていうのがまず入ってきています。そしてこれはベッドに横になっているので、眠れていないっていう方であれば眠ろうねっていうのが単純に入ってきてるんですけど、でもね今ねこう一生懸命自分で向かってやってる、もう取り組んでるっていう勢いがすごくある、メラメラしてるんですよ、ね、このライオンさんの足元火がいっぱいあるので、もうあなたの中で燃える気持ち、もうそれがもう行動となって現れているから、それでプラス颯爽と結果を掴み取っていきたいっていうね、もうなんだろう、クールにかっこよく決めていきたいっていうようなお気持ちもあるし、すごく勢いがあるから、もしその勢いで自分自身の体調に目を向け慣れていないというか、気づいていないところで疲れているところあるかもね、疲れていたらそこをもう一度見てみることっていうのも出てくるだろうし、でも一番はネガティブに考えないことっていうのがあります。すごく勢いがあるから悩んでいたりとかね、で、あまりそういうのは感じないんだけど、でももしかしたらね、方向性が違っていたら正してくれる人っているので、ちょっとずれてるよとか、もうちょっと右かなっていう風に言ってくれるから、あ、そっかそっかっていう感じで周りの声に耳を傾けながら自分の信念に向かっていくといいよっていう風にも出てきているし、こちらは心に対してのアドバイス、大丈夫、あなたの決めた道って、今ね進んでいることに対して自信を持ってねっていう風に出てきているんです。でね、このね決断っていうのがかなりあちこちで入ってきているので、本当に今自分の中ではっきり物事を決めようとしていたりとか、真実を見ようとしていたりっていうところもあると思うんです。あとは今切り開いて自分でチャレンジしていこうっていう風に物事を解決させていこうっていうねお気持ちもあるんだと思います。何かはっきりさせたいことがあるから向かっている、でその気持ち信じてやってみてっていうのが心のアドバイスとして入っています。あなたは絶対そこで結果をつかみ取ることができる、どんな形であれご自身の中で決着がつくだろうっていう風に出てるんですね。
はい、そしてこれがねアドバイスとして入ってます。ここは周りに配慮することとして出したカードにディスクキングが入っています。そう、貢献していくことっていうのが出てきているかなと思います。そうですね、周りの人たちは思いやりをあなたに与えてくれる、いろんな気持ちや思いやりをあなたに与えてくれるし、あなたはそれを結果として周りに届けていくっていうようなバランスになっていくのかなと思います。うん、周りにそうですね与えていくこともそうなんですけど、そうだな、何か形になって、形として、つまり結果を残して周りの人たちにそれを見せていくっていうのが、周りに対してあなたが行うといいよっていうふうに言われていることです。またはもしね心配になったりとか不安になったりするときっていうのは、周りの声、助け、助言を聞いたりとかしながら、ぐらつかないようにっていうね、安定していきましょうっていうのがアドバイスとしても入っています。周りに対してあなたがリーダーシップを取っていくときっていうのも出てくると思うんですね。うん、そしてあとは周りどっちが上とか、そんな格差とかなくて、みんな一緒だよっていうところで、それぞれの役割、ポジションっていうのがある、得意不得意とかあるから、それが得意なところを生かして、お互いバランス取ってうまく周りとやっていこうねっていうのがあるのかもしれません。この周りっていうのは好きなお相手ってこともそうかもしれないし、お仕事で見ている方は会社の中の人だったり、仕事付き合いの人かもしれませんね。はい、そのあたりはご自身で当てはめてご覧になってください。そしてこちらですね、これが、ワンドの A と未来起こることや、その未来に対してのアドバイスなんですね。あなたが行動に起こしていくことで物事が急展開に動いていく、もう確実にこれ動くっていうカードですね。うん、もしかしたら自分が思った以上にいろんなことが動く、一つ動かしていったら二つ三つあちこちでいろんな動きが連鎖して動いていくかもしれません。物事が急激に展開していくカードです。少し慌ただしいかもしれませんが、明るい変化として受け止めてください。そしてスピード感がとてもあります。情熱とスピードどちらもありますね。そしてあなたも情熱とスピードどちらも持っているので、対応していけるでしょう。臨機応変に対応していけるでしょうし、ご自身の気持ち、情熱っていうところが燃え尽きることなく、未来を迎えていく、あなたが動いたことによって変わっていくんだよっていうのが入っています。またはもう動くタイミングが今だっていうふうに感じる時がやってくるので、その時にあなたは動いていくことができるっていうのもありますね。目標を絶対見失わないよっていう気持ち、あとは不安なこと出てくるとかもしれないので、そこは不安にあまり感じすぎることなくいてもいいよ、自信持ってねって、そして慌てることなくね、周りと足並み揃えながら、でも時にはね引っ張っていくこともね出てくるだろうっていうのも入っていますので、あなた自身が引っ張っていきたいとか、物事早く解決させていきたいし、もう自分がもう決めていきたい、自分が判断して結果を出していきたいっていうね、こう信念っていうところをすごく強く感じるので、うん、まあでもそこでね周りとのバランスも取ることも大事だねっていうのも入っていますから、そのあたり、うまく協調性を保っていきながらやるといいのかなというふうにも出ています。ではこちらのルノルマンカードから、これから起きる大変化についてアドバイスもらっていきましょう。でもすごく今勢いがあるし、あなたの中でこれを叶えたいんだっていう気持ちもとても強い、そして周りからの応援っていうのももらえているような状態、うん、燃えて進んでいくっていうあなたに対して優しさを見せてくれる周りの状態ですね。うん、まあ焦らず落ち着いて、そして勢いを失わずっていうところで入っていますね。周りの人に感謝もしていきましょう。そしてね、これ結果出たんだっていう報告をしていきましょうねっていうのもありますね。はい、ではアドバイスもらっていきます。あなたのカードが入ってますね。まあ、でも自分のね心
っていうところに従ってください。信念っていうところですね。自分を信じるお気持ち大切ですよっていうことです。リラックスしていきましょう、ね、今ねなんか急激に変えたいことあるとか叶えたいことあるから向かってるんだっていう方もいると思います。でそのスピードを落とすことはなくいいんですけど、ね、でもねちょっと違うよって言われたらおそっかそっかっていう感じで軌道修正していきながら、まあ、汗することなくっていうところで出てきています。悩み事を解決したいっていう感じでしょうか。実はあなたってすごく今勢いがあるんだけど、でも隠れた不安とかって本当はあるのかなって思いました。逆にね勢いですごく今向かって勢いある今ね自分流れに乗ってるっていうふうに思うんだけど、逆にオーバーワークになっていたりとか、ね、自分の気づいていないところ、もしくは気づいてるかもしれない、本当は疲れていたりとか周りの意見に左右されたりとか気にしてるところがあるんだけど、でも自分って進んでいかなきゃっていう気持ちの方が強いとかねっていうところもあるかもねっていうのが出てるかなと思います。絶対あなたの味方になってくれる人、寄り添ってくれる人がいるから、その人たちのことだけを考えてればいいよって、あまりねいろんなことをね考えすぎる必要ない。今はそうなんかね公平さとか周りと足並み揃えるとかいろいろあるかもしれない。周りのこと気にしていたりとか、ね、どこまで自分が助けに入っていけばいいのかとか、誰かのためにやってきたことってこれ形になるのかなとか、そういうところまで今は考えなくていいよっていうのも入ってきてる気がする。なんかね周りの人でワンヤワンヤ言う人いると思うけど、そこに耳を傾けていても、じゃああなたを応援してくれる人の気持ちどっち優先するって言われたら、やっぱりこう自分がネガティブになるようなことよりも、あなたを愛して応援してくれてる人の方を信じてパートナーシップ結んでいった方があなた自身楽なんじゃないっていうことがねここで出てきてる気がしますね。なんかいろんな人の話聞くことってとても大切、意見聞くこと大切なんだけど、でも全員がね万人に受けるってことがやっぱりどうしてもそれって難しいところってありますよね。すごく人気がある人でも絶対アンチとかもいるし、別に人気あるなし関係なしでもね、人間関係築いていく上で苦手だなって思う人もいれば、すごくね気が合うって思う人もいるし、それと同じ延長線上だから、仕事でも気の合う人とか仕事やりやすいなと思う人もいるし、そうじゃない人もいるしね、恋愛でも一緒だから、誰かと関わってくる中でネガティブな方に自分が引っ張られないように、必ずあなたを応援してくれる人がいるから、その人たちがいれば十分じゃんって、自分一人じゃないよっていう風にね感じることっていうのも大切だよって。だからその人たちのことを信じる、で自分のやりたいことをやると叶える、それでいいんだっていう風にね、どこかで切り離すことっていうのも必要なのかなっていう風に出てきていました。はい、今回はねこれから起きる大変化ってことをテーマに見てるんですが、あなたが今動いてることがどんどんと動くことによって変わっていくんだって、展開していくんだってことが言われていました。実際ねいろんなことが変わると思うんですよ。急激に物事が変わるって言われてるんです。じゃあ急激に物事が変わると言われたので、何がどんな風に変わるんですかっていうところちょっとね気になったのでもらいましょう。変わるのは変わる、しかもいい方向に変わるんです。モチベーションも上がるようなことだろうし、だからお仕事で言ったら急激に嬉しい展開が次々とやってくるとか、それはね確かに毎日なんだろう神展開が訪れるとかそういうことってまあないだろうけど、はっきり言ったらやっぱ毎日そんなね素晴らしいドラえもんが道具出してくれるような日々じゃないだろうし、ドラえもんがいたとしてもその1週間に1回とかですよね、だって放送されてんの1週間に1回なんだもん。のび太くんだって1週間に1回よ道具出してもらうのって。それでもまた道具に頼るのとかって言われてるから、だからねそんな毎日毎日幸運が訪れることってめったにないとは思うんですけど、でもその中でもね平坦な日々ではなくていろんなことがやってくるよっていう風に、変わるよっていう風に言われてるので、どんな風に変わるのって
いうのをもらっていこう。飛んできたやつとこれ選んだやつともらっていきます。ね、変わるよって言われていますね。これちょっと特別なことが起きるかも。わっ、ウィッシュカード、ナインオブカップス。まあウィッシュカードって言われて、わっハッピーっていう風に全部ね言えるかって言ったらそうじゃないけど、でも今回はあなたの願いに向かって今現状進んでってるでしょ。だからその願いが一つ叶う、もしかしたら一つじゃなくて雪だるま方式に思っても見なかったような展開になったりとかするねっていうのが出てきていますね。気持ちが満たされるよっていうことが出てきています。あなたが動くからね、自分の気持ちが満たされるような結果、掴み取るようなものもあるし、もたらされるようなこともあるだろうっていうね、どちらもあるんじゃないかなっていうのが出てきています。そしてね、このカードは特別なオリジナルのカードですね。ルナソルタロットの特別なオリジナルカードで、物事に集中しながら、とても集中して進んでますよね、しながらもリラックス状態を保っていくことっていうのが出てきていますね。なんかね、あなたがどんな風に変わるのかっていう風に出てくると、まあ、さっきも言ったみたいに願い事、何がね掴み取るようなものや与えられるようなもの、気持ちが満たされるようなことをプラス、自分の信念を曲げなかったからこそ得られるものが出てきたりとか、自分が集中している中でもある程度自分らしくいること、リラックスできているような状態、これはねすごく言葉として表現しづらいんですよね。集中を途切らせることなく、かつ周りに振り回されることなく、かつ視野が狭くならず、本当になんかこう賢者のようなカードなんです。周りを見渡すこともできながらも集中するっていうねカードが出てるので、なんか特別なことが起きるし、それはあなたの心を満たされる、満たすようなことだっていう風にも出てきています。バランスも取れていくだろう、うまくいかなかったことがうまくいくようになっていくだろう、その中で焦る自分とかネガティブな自分っていうのはもうお別れですって。あとはもうネガティブにとらわれることなく、ある程度こう本当にこう悟りを開いたかのような状態になってますよっていうのが出てきているので、この願い事が叶う、何が変わるの、何が変化するのって言ったら、もうネガティブからさよならして、自分は賢者になります、あとは願いを叶えるために向かっていることが掴み取れる、与えられるっていうところが出てくるよっていうのが入っていました。ね、ちょっとねお伝えするのは難しいんですけどね、賢者になるよっていうカードです。はい、戦士でもなく魔法使いでもなく賢者、賢いものっていうことでね、何でもできるよっていう、もう自らが考えたりとか、それを行動に移したりとか、周りを諭すことっていうのもそうだし、力だけが全てではないし、その目に見えないものだけが全てでもないし、目に見えるものだけが全てでもないっていう、こう全てを悟ったようなね、賢者のような方になるよっていう風に出てきていました。なんかねすごいですよね、この2枚が揃って出てくるって何かねあるのかなっていう風に期待します。はい、ではお選びいただいたこちらのカードからメッセージをもらっていきましょう。ね、電車から身を乗り出そうとしている、空を見てる、星空を見ているようなカードですが、こちらは無制限を表しています。恐れと戦う時期です。失敗への恐怖、拒絶すること、拒絶されることへの恐怖に負けることはありません。夢を追求し実現するために、今恐怖への制限を外していきましょう。はい、というような制限を外すっていう、恐れからの制限を外していくっていうカードが出ています。もうねこの電車の中にネガティブな思いや怖いことっていうのを荷物として置いていきましょう。そしてそこからあなたは飛び出すんですっていうカードですね。このようなお気持ち、そしてこれからの未来、なんか楽しみですね、これを見ていると。ぜひ期待していきましょう。今やってることを絶対ね、いくよ、うまくいくよっていう風に出てきていました。はい、では1番の方、リーディングを終わらせていただきます。
これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。こちら2番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマはリクエストありがとうございます。これからあなたに訪れる大変化について見ていきます。少し未来のことを見ていきながら、あなたが今アクションするといいことや、あなたの心へのアドバイスをもらっていきます。そして周りからどういうふうに思われているのかとか、周りに配慮することっていうのももらっていきます。今回はタロットカード正位置で採用していきます。こちらすでにシャッフルしてあります。ではもらっていきましょう。まずね、現状を見たりとか、であなたの本心っていうところだったり、周りの状況や現在あなたが何とかしたいなって思ってる障害、そして未来に向けてね、どういうことをしていけばいいのかっていうところをもらっていきます。はい、では出していきましょう。で今回全部カードが入るといいんですが、わ、3、はい、これこちらからもらっていきます。そうですね、はい、ディスクのない、いいですよね。はいはい、今のあなたの現状をまず見ていきましょう。かなり大きなことを今考えているのかなとか、計画されて実行しようとしているのかなっていうところは出てきています。あとはね、立ち止まっている方もいると思います。やり方を見直していたりとかっていうところでしょうか。自分の明るい目標、未来に向かってやっていってるんだけど、もちろんね、努力が形にしていきたい、もう実現させていきたいっていうあなたの本心っていうところが見えてるから、種まきをして日の光を浴びて水やりして毎日こうやって育んできているものが花開くといいなっていうお気持ちがもう出てきていますよね。努力が結果となってね、実ればいいなとか、達成したいことっていうのがちゃんとある。で、恋人や好きな人と時間を育んでいきたいとかっていうこともあるし、もうお金で見てる方だったら裕福になりたいとかね、本当に素直にもうストレートに出てきています。実りたいっていうことですね。これは今回テーマとしては恋愛でも仕事でも金運でも全てもう見ていますから、今ご覧いただいているあなたがご自身で何をテーマにされているのかってことにもよるんですけど、ただ周りの状況すごくいいので、お仕事にしろお金にしろあなたを援助してくれるような方、パートナーになる方がいるでしょうし、これが恋愛でご覧になってる方っていうのは、もうお相手と気持ちを通わせてるよって方もすでにいらっしゃると思うんです。両片思いであれ、交際されてるにしろ、お相手のお気持ち知ってるとかね、通じ合ってるって方も多いんじゃないかなって思うんですね。で、いや、全然相手の気持ち見えないんですっていう方も中にはいるかもしれない。ちょっと前まで仲良かったんだけど、最近見れなくなっちゃったっていうね、方もいるかもしれないんだけど、でもそれはね、違うかも、見えなくなっちゃったんだってことで、あなたが今止まって考えることで先見えてくるよっていう風にも出てくるので、だからあなたは今そこで立ち止まって考えてるんじゃないっていう風にも入ってくるんですね。もうなんか辛かったこととか、なんで自分ばっかり尽くしてるんだろうとか、なんで自分ばっかり頑張ってるんだろうってことも感じたこともあるかもしれない。でもそのたらればっていうところをもう脱ぎ捨てていく時がやってきてるっていうのが入ってきていますね。かなり自分の中で大きな変化を起こしたい、大きな結果を残したいっていうところがもう出てきていますよ。
そのために今やり方を変えたりとか視点を変えたりとか、または見方を広げていったりとかね、いろいろ自分の中でやられていると思うんです。自分なりにやってますよっていうのが出てきていますから、はい。そしてあなたが障害に感じることっていうのが進んでるんだけど、自分の思ったよりは歩みが遅いとか、目標達成に向けてとか変化に向けて感じづらかったりとか、でもそれは自分が確実性を求めてるからなんじゃないかなっていうところは出てきています。あとは強いて言うんだったら、まだ動き方がはっきりしていなかったりとか、石橋叩いて渡りたいっていうことです。ちゃんともう成功が約束されている道を安全に歩んでいきたい。あまりこうハードな道だったりとか最短ルートだって言われてるんだけど、痛みを伴うような道は選びたくないなっていうところが、ご自身の中で感じているところがあるのかなとは思います。もしね、障害として今読むとするのであれば、目標を達成させていくにはもっと自分の中で粘り強く取り組んでいかなきゃいけないのかなとか、計画的に物事を進めることができるかどうか、目標達成に向かって耐えていくことができるのかどうかっていうところで、持続性ですねっていうところを、まあ、障害としてあえて読むのであればそういうところですね。ただし確実に掴み取っていきたいっていうお気持ちがあるから、自分の中ではゆっくりでもいいから進んでいきたいっていうお気持ちの方が強いんじゃないかなと思います。はい。そしてこちらの2枚があなたに対するアドバイスです。こちらが具体的にアクション行動として起こすといいよって言われていること。こちらはあなたの心に対する働きかけのアドバイスです。で、こちらはね、心のアドバイスの方が強いかなと思います。で、アクション具体的に起こすこととしては、これはね、一呼吸置きましょうっていうカードです。そう、でもあなたは今すごく勢いがあって進んでますっていうよりは、立ち止まりながらもうマイペースに自分で今できること精一杯やってるし、悩む中でも答えを見つけようとしていたりとかっていうところがあるので、もしね、疲れてしまったりとか無理しているところがあるんだったら、自分が笑顔でいられるような選択を取っていこう、だから時には休んでもいいんだよとか、急がなくてもいいんだよっていうところです。たまに急いじゃって焦っちゃったりとか、見えなくてどうしようって思うこともあるし、前の方が良かったんじゃないかなとかね、そういうところもあるかもしれないけど、今は今でいいんだよっていう風にね、受け入れることっていうのもあるし、あとは癒しの時間持ってねってことも出てるんですよ。あえてね、行動に移すとか起き上がるとかじゃなくて、起き上がるために今パワーを貯めるとか、そうなんかね、癒しの時間を自分の中に持っていこう、それが今必要なんだよってことを教えてくれています。休むことも必要だよってね、いうことです。そして心のアドバイスとしてハーミットのカードが入っています。自分の心と深く会話していくっていうね、このカードですね、心のところにドンと入ってきましたね。自分自身を見つめ直すこともそうだし、自分の心の声を聞くことっていうのもそうですね。つなれ人と一緒にここ出てきています。あなたの中で今耐えていることとかね、試練だなっていうふうに感じることもあるでしょう、ね、自分が犠牲になって叶えたい、犠牲になってでも叶えたいことがある。だけど本当はね、自分を犠牲にしすぎることなく本当は叶えていきたいんだよなって思うこともあるんじゃないんでしょうか。お花を咲かせるためにね、賢くやっていきたいですよね。栄養剤を取り入れたりとか、栄養のある土を買い込んでみたりとか、日の光がちゃんと浴びるようなところとか、まあ浴びすぎないようなところ、程よい場所を選ぶとかっていうのもやっていきたいし、ね、水やりの時間っていうのも自分が無理ない時間でルーティーンでやっていきたいとか、いろいろとね、こだわりたいところもあるんだけど、でもその自分のルーティーンを崩してでも無理してでも叶えたいことっていうのが今あるのかなって、考えてることがあるのかなと思うんです。だから休んでねって言われているし、焦らなくてもいいよって、あなたが安全に安全な道を確実に選んでいきたいと思ってるんだったらそれでいいよって、
どっちにしようかなって思ってることってあります？急いで決めた方がいいのかなとか、もっとペース上げた方がいいのかなって思ってますか？でもあなたはあなたのペースでいいのよっていう風に出てくるから、自分が本当にどうしたいのか、いい土を選びたい、いい土だけじゃなくて肥料も欲しいなとか、いや田畑を耕かすところからやりたいから桑が欲しいなとか、いろいろあるじゃないですか。で、あなたの本当に何がしたい、何からやっていきたい、どこから取り組んでいきたい、何が必要っていうところを今自分の心の中でいろいろと探してみて、探求してみてっていうカードが入っています。ね、一つの道を極めることっていうのも大切だし、あなたの心の声っていうのを一番に大切にしてっていうのも入っています。そこから生まれてくる変化っていうのが出てくるから、心の変化がかなり大きく出てくるのかなっていうふうにも入っています。で、そしてこちらは周りの人に配慮することとしてアドバイスカードを出しています。ワンドのクイーンのカードですね。こちらはね、炎がクイーンの足元にメラメラと燃えている、そう、活発的な女性のカードなんですけど、でもね、今この辺りを見ていると、どちらかというと立ち止まって自分の心とじっくりと会話しながら、休んでいきながら自分のペースでっていう風に入ってるんですけど、周りの人に対してはっていうところで、周りの人に対してはね、あなたの意思を伝えることだったりとか、あとはもう楽しいこと、周りの人とお付き合いするときは、関わるときは、あなたはとても周りの人から好かれてるし、あなたを大事に思ってくれる人がいると思うんですね。それはその今恋愛で縛っていないから、いろんなところであると思うんです。仲いい友達がいるとか、お仕事で頼りになる人がいるとか、逆に頼られているとかね、純粋にお互いが思い合えているような存在がいると思うんですよ。で、その方々にあなたが元気をもらったり、逆にあなたっていう存在が周りの人たちを明るくしてくれているっていうのが入ってくる。ちょっとね、私が今感じるのは、自分自身が今耐えてることと周りにあなたがやっていってることっていうのがギャップを感じるので、周りの人に対してね、無理に明るく接しなくてもいいんだよっていう感じもするの。あの、どちらかというと周りに気を配りすぎていませんっていう感じの現状が入ってくるんですよね。無理して明るく振る舞っていたりとか、気丈になっていたりとかね、私何もありません、大丈夫ですとか、私失敗しないのでっていう感じで振る舞っているところがありませんかっていう感じで入ってくる気がするんですよね。あなたが無理しなくても周りの人たちはあなたをカバーしてくれるし、思っていますから。そしてあなたは人気者なんですよね。周りに気を使っちゃうっていうね、ところもあるでしょう。あなたのお人柄的に心配かけたくなかったりとか、ね、周りには明るく振る舞いたいとかっていうね、自分の悩みは自分の中で抱えておいて、周りはね、周りに対しては疲れたとかね、忙しいとか悲しいとか、そういうことを弱音吐かないかもしれません。でも、もう少しね、見せてもいいよっていうふうに思いやってくれてるんですよね、周りの人たちが。これは好きな人かもしれないしね、あなたの大事だって思ってる存在ですよに対して、うまいバランスを周りの人が逆にサポートに入ってくれる気がするんです。で、あなたが周りの人を明るくさせようって意識しなくても、こちらの方が強い気がするんですよね。そう、周りの人から今優しさをあなたがもらうとき、でも周りの人は無理してね、あなたに合わせていたりとか、あなたに無理をして優しくしようとかっていうふうに思ってない、自然に思ってくれてるので、あなたもそのまんま受け取ってもいい、無理することないよって入ってくるんです。なんかね、辛いことあったら言ってっていう感じで入ってくる。周りの人からの思いやりをもらう分、あなたは周りの人に自分の思ってることを伝えたいとか、今ちょっと荷物持ちすぎてちょっと重いんだよねとか、ちょっとこれ持ってくれるってことぐらい言ってもいいんじゃないっていうふうにも入ってくる。抱え込みすぎなんじゃないかなっていうのもありますよ。だから休むことも必要だし、荷物を分けてお互い持っていこうってことも必要だしね、あなただけがいっぱい抱え込む必要もないよっていう風にも入ってくるかなって思いますね。はい、
周りの人たちに対してこうするといいよっていうことで、ちょっとねワンドのクイーンさんのカードは入ってます。まあ人望があるってことですよね。人気者です。あなたは人から慕われている、慕われてるからこそ言えない悩みとかね、あなたがなんていうのかな、リーダーシップを取るというか自分で引っ張っていかなきゃっていうふうに思うかもしれないんだけど、たまにはそうじゃない時があってもいいんじゃないかなっていうねのが出てきていました。うん、いい感じ。周りの人がサポートしてくれる、つながってるよ私たち、いつもいつまでもあなたと共有していきますよって、この気持ちだったり思いやる気持ち、絆っていうのをずっとね共有していきますよっていう温かく入ってきていますから、そこを受け入れてお互い荷物を持ちつ持たれつつみたいなね感じでいきましょうっていうのが入っていました。そしてこちらは未来を表すカードです。はい、少し足元がねおぼつかなかったりもするけど、でもバランスを取りながらこの女性は前に進もうとしていますよね。これがそのあなたの未来の様子として入っています。新しいところへあなたは、恐れる時もあるでしょう。この絵柄を見ているとね、果たして向こうの陸へたどり着けるのかなとか、この剣を渡っていてぐらついたりとかして足元不安定だけどね、それでもやってみようっていう、こういう未来が待ってるよっていう風に入っています。で変わるんですよ、このソードの6っていうのは。あなたが、そうだな、困難から脱出することだったり、良い方向へ物事が進み始める、または前向きになっていくっていうのも入ってくるので、新しい土地へ向かっていくよっていうカードです。だからその今休んで回復して英気を養って、さあ次へ向かっていくんだっていう流れが出てるんですね。自分がどうしていけばいいのかなっていうのもじっくりと今は時間をかけて温めてみてください。ね、周りの人の協力がとにかくいいから、ね、思いっていうのがあなたに伝わるでしょう。今叶えたいことありますよね。達成させたいことありますよね。花咲かせたいと思ってること、才能開花かもしれないし、いろいろとねあると思います。でも今の場所から変わりたいんだっていうお気持ち、今苦しい思いからもう苦しくないような状況に進んでいきたいんだっていうのは、もうあなたが実際この未来のカードで進んでいってるので動くんですよね。ではルノルマンからアドバイスもらっていきましょう。うん、ハウスのカード、クロスのカード、そして山のカードと入っています。山を越えて、今ね越えることありますね。やっぱりね、今自分の中で課題だって思ってることだったりとか、で過去と今と流れを見ていくと、やっぱりねこれから先さらにより良いものへしていくために今考えているから、今山を登るところなんですよ。だけど登るの手伝ってくれる人がいるから、登山グッズを何人分もあなたが抱えて歩く必要はないから、みんな一人一個ずつ持って一緒に歩いていこうって言ってくれる人もいるし大丈夫。そして家のカードも入ってる。ゆっくりくつろいでねって、あとは安定ですね。安定させていこうって。確かに未来っておぼつかないところもあるかもしれない。だけどその新しいところへ向かっていこうとか、自分の目標を達成させるために今の状況から抜け出していこうっていう、あなたのその行動に移すことがとても大切なんだよってことも教えてくれてるんですよね。休みながらでいい、マイペースでもいい、ゆっくりと登っていってもいい、一緒に登っていこうよって言ってくれる人もいる。だからそれで一緒に協力しながら登っていけばいいよっていうのも入ってますね。あとはこのねクロスのカードですね。まあ自分にとってそれは大きな節目になるんじゃないかなっていうのがあります。一つ物事を終わらせて、一つまた新しいところへ向かっていく、それをあなたはこの変化を通じて感じるのかもしれません。
今休んでいること、自分の心と会話していること、これなりに対して結果が一つ出るでしょう、ね、自分がどうしていくのかっていうのをちゃんと決めることができるっていうのが入ってくるの で、あとは山をどうやって登るのかっていうのも見えてくるでしょうって、休みながらでいいよ、くつろぎながらでいいよ、お茶しながらでもいいし、お菓子持ちながら食べながら登山してもいいんだよって、あなたのほっとできるような登り方でいいんだよって、うん、安全な道で確実性を求めていく、ゆっくりでもいい、自分でそう思うんだったらそれでいいんだよって、苦しい気持ちをそこから抜け出したい、自分が、うん、抱えすぎなんですよね、いろんなことを、そんなに自分を犠牲にすることない、綺麗なお花を咲かせたかったらもうその通りに動いていけばいいし、協力してくれる人がいる、ほらクワがあるよとか、新しい種持ってきたよとか、こういうのはどうって言ってくれる人もいるから、一緒に歩んでいこうって、じゃあこの、あなたが新しいところへ向かっていく、動いていくってね、休んだ後に動くよってことが出てきてるので、じゃあそうやって動いていったら何が一体変わっていくのか、変化って、確かに変化するよって、新しくなるよって言ってるんですが、何が変化するのかってことでもらっていきましょう。一人で不安なことでも、あなたはでも誰かを守るために動こうとしていたりとか、そしてね、一緒に動いてくれる人もいると思うんだよな。周りの人たちの思いやり、ほらカップの3入ってますね。そうなんかね、楽しい祝福や、そう乾杯っていう風に言われてるカードですね。楽しいですよ、みんなで楽しくなっていくんだっていうことです。はい、でこれは恋愛でご覧になってる方だったら、もうコミュニケーションのカードだから、お相手と楽しい時間を過ごせるってこともそうだし、癒しや祝福、そして共有ですよね、気持ちを共有し合っていくんです。楽しいこととか嬉しいこと、もちろん悲しいこととかも全て共有していきながら、そして周りの人たちの協力をもらっていきながら、共感することの大切さをここであなたは学んでいくんだって、感じることができるんだってことが出てきています。だからこの新しい陸の向こうには仲間たちがお祝いしてもう待っていますよっていう風にも感じてください。自分一人じゃなかったんだっていうことに気づくことができるでしょう。恋愛じゃなかったとしても、その誰かと協力して何かを成し遂げることだったり、気持ちを吐き出していくことで受け止めてくれる人がいるんだってことに気がつくのかもしれない。新しい人脈が広がっていくって可能性もありますよね。あなたにとってリラックスできるような時間、誰かと共有、分かち合っていくことっていうのが変わる変化の一つとしてもここに出てきていますね。では最後にお選びいただいたカードからメッセージをもらっていきましょう。太陽の光と恵みを表しているカードです。あなたの心に残っている喜びというものはどんな感覚でしょうか。喜びの種をまいていきましょうねっていうカードですね。あなたの心の中の喜びってこんなものなんだよなっていうことを、種を植えて花を咲かせていく、もうねここですよね、花を咲かせていこうっていうところにつながっています。つまりは結果を出していくってことですね。花を咲かせるってことは種を植えて育んでいって、芽が出て花が咲くっていうね、この過程を味わってくださいってことです。自分の喜びっていうのを形にしていきましょう。これはでもね、誰かと一緒に共有して味わうことになるんじゃないかなっていうふうに出ていました。何が変わるのか、誰かと嬉しさや楽しさ、気持ちの共有をしていくことっていう、癒しの時間を持つこととかね、共感する大切さっていうことを、あなたは変化を受け入れることになるんじゃないかな、感じることになるんじゃないかなっていうふうに出ていました。はい、以上こちらが2番をお選びいただいた方のリーディングとなります。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。それでは3番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。
今回はリクエスト企画です。リクエストありがとうございます。これから訪れる大変化について見ていきます。よろしくお願いします。何がどのように変わっていくのか、そして周囲からの影響っていうのももらっていきます。今回はルナソールタロットさん、こちらは正位置で採用していきます。ではシャッフルしてあるので、このまま軽く切って展開していきます。であなたの現状、今の状況だったり、あなたの本心、どうしていきたい、そして周りに対して感じていることだったり、または障害に感じていることっていうことももらっていきます。最後にアドバイスもらっていきましょう。で実際に何が変わるのかっていうところももらっていきます。はい、ではいきますね。こちらね、価格いっぱい使っちゃうので、ちょっとねキュッと、寄せていく感じでやっていこうかなと思っています。ではめくっていきましょう。正位置に戻しながら見ていきます。うん、なるほど。はい、ね、仲良くやっていきたいなっていうのが入ってきていますよね。でもちろんね、これは今テーマを絞っていないので、恋愛でご覧になっている方もいるでしょうし、まあ、仕事、夢とかでご覧になっている方もいるでしょう。で、その全ての方に、言えるのですが、まあ、周りとの調和をとっていきたいし、夢をね、叶えていきたい。もう願い、願望、成就させていきたい。成功させたいことありますよねってところが出ています。まあね、恋愛かなっていう感じもするんですけど、まあこうやってね出てきていると、あなたが叶えたいことって、誰かと寄り添ってデートしたいとか、もう簡単に言ってしまえば、もう仲良くなりたい、交際したいっていうのがもう入ってくるかなっていうのが出てきています。ね、育んできた、今まで仲良くやってきた、そろそろ交際に発展させてもいいんじゃない、頃合いなんじゃないかなとかね。あとは最近出会いがあったっていう方もいるかもしれません。今の現状ラバーズだから、いい出会いがあったんだとか、今までどっちかっていうと仕事人間だったんだけど、気になる人ができたんだよねとかっていう方もいるかもしれないし、恋愛じゃなかったとしても、自分が今取り組んでいることに対してより良い選択ができる時だったりとか、まあ協力者が現れるとかね、その方と一緒に手を取り合って今成功へと向かっていこうとしているご自身の中で、この人の意見があったから自分で頑張ろうって思えたとか、達成に向けてもうポジティブに考えられるようになったんだっていうところが出てきていますよ。そして周囲の状況もいいです。周りの人があなたに対して思ってることっていうのも、すごく頑張り屋さんだって言っていますね。これはお仕事で見てる方、夢目標で見てる方だとしたら、あなたの頑張りがもう評価されてるよってところが入ってきています。そしてあなたが障害に感じることっていうのもちょっとね大きめに入ってきてますね。ムーンのカードだから、自分の中で、まあ、揺れたりとか、満ち欠けしやすい気持ちっていうところに、今ここをね障害かなって思ってるかな、悩みやすかったりとか、そうですね、ちょっとね真っ暗闇で見えない、もうどっち歩こうかなとか、足元見えないわっていう感じで、月明かりだけが頼りなんですっていうところ、本当はこうぼんやりとした美しい月明かりっていうのも、まあいいよね、情緒があっていいよねとは思うけど、でもね気持ちとしてはもうビンピカビンにこう輝くような太陽の下で、もうテッカテカの中でこうパーって明るくなっていく未来っていうのをご所望のようですね、ここを見てると。だからね、儚い美しさよりは明るく、もうわあもうやった成功みたいな、達成した嬉しいみたいな風になっていきたいなってところがある。陰と陽ね、どっちも出てきているので、
でもどっちもあってのあなたなんですよ。うん、だからね、そのあたりでも悩んでるところもあるんじゃないかなと思うんです。ポジティブにもなる時もあるし、ネガティブになる時もあるし、悩む時もあるし、楽しい時もあるしって、両方あって自分だよねってことをあなたは多分感じてると思うんですね。もう大きな意味で言ってしまえば、でそれを受け止めながらも自分の中でどういうふうにしていこうかってところをちゃんと見えているんじゃないかなっていうのを感じるんですが、どうでしょうか。はい、ということで、自分に負ける日もあるしね、勝つ日もあるしねっていうところもどっちもあるよねってことで、うまくやれてるんじゃないかなっていう感じがしますよ。で周りの人からの評価もいいので、うん、でそれであとこの2枚っていうのはあなたへのアドバイスです。今この障害に感じてることに、まあ、ムーンのカードですね、月のカードが出てて、ちょっと足元が不安定だったりとか、まあ、そこに対してどうしようかなっていうふうに思っちゃったりとか、不安に感じやすかったりっていうところがあるので、そこに対してどういうことすればいいのかっていうアドバイスカードです。でこちらが具体的に行動に起こすこと、こちらはあなたの心に働きかけることのアドバイスとしてもらっています。こちらはね、具体的な行動としてリスク3番が入ってる。だから誰か相談する人が周りにいると思うから、周りの人と協力し合いながら目的達成のためにあなたが進んでいってもいいし、まあ、話し合うことっていうのが入ってますよね。ここに協力し合うことだったりとか、あとは学びのカードでもあるから、誰かと一緒に協力しながらあなたが、知識を得ることとか、あとはレベルアップしていくことっていうのも単純に入ってます。チームワーク、協力し合うことってことですね。環境を整えるために話し合うってこともそうかもしれない。周りからの評価では、あなたは一人で一生懸命頑張ってるねって、すごいよっていう風に言われてるから、今度はその知識を周りの人に教えていく、伝えていくってことも必要になってくるかもしれません。でもね、どちらもすごくいいカードなのでね、いいですよ。周りの人と今度は一緒にやっていくっていうのを意識されるといいのかなと思いました。これはもし恋愛で言うとするんだったら、まあお相手と一緒に日々積み重ねていくことだったりとか、いろんなお気持ち共有したりっていうことも入ってくるかもしれませんね。はい、ではこちらがお気持ちとして具体的にアドバイスをいただいているのがソードの8です。囚われのカードですね。こちらは、あなたが身動き取れないとかっていう風に心で窮屈さを感じているところがあるかもしれません。何かね、こう制限を自分自身かけていたり、かけようとしていたりとか、そうですね、っていうところもあるかも。太陽と月があなたの間に入ってるので、願っている、こうしたいと思ってることと立ち止まってることで、ここの2つが入ってるから、ここの間で板挟みになってるというかね、自分の中で、まあ、自分の気持ちをうまくコントロールできていないところに不安視してるのかもしれないし、そうあえてね、でもどちらもね、受け入れてるような感じもするんだけど、どこかこう境界線を張ってしまってるというか、ネガティブな時はとことん落ち込んじゃうし、そこからパッて抜け出せる時もあるんだけど、そうじゃない時もあるっていう感じで入ってくるので、もう少し息を楽にしてもいいんだよっていう感じで入ってくるんです。でもこれはね、乗り越えていけます。大丈夫よ。あのここで最終結果で出してるのフールなんですね。もう解放されてる、自由だよって、自分のやりたいようにやっていける、もう自由、あなたは身軽なんだってことを、これから変わっていくことに、このカードが入ってるから、今心が苦しかったりとか、囚われていることから抜け出すんだってことがもう出てるんですよ。これね、何が変わるかって言ったら、気持ちが大きくポジティブに変わるんじゃないかなって思ってるんです。それは今の現状を頑張っていることだったりとか、もちろんね、出会いがあるとか、今好きなお相手とうまくやっているって方もいると思うし、周りの人の影響もあって自分の心がだんだん軽くなっていくよってことが現れてるんです。この3番の方はもうね、心が軽くなります。荷物
なくなりますねって、重い荷物がなくなって、手軽にもっとコンパクトに荷物まとめて、フラッと自分の行きたいところへ行けるような自由っていうところを味わうっていう未来が出てきています。でこのカードは、周りの人々に対してあなたが何をすればいいのか、この周りの人々っていうのは好きなお相手として見ていただいても大丈夫です。これはカップのページさんですね。お気持ちいいですよ。自分の気持ちいい、ときめきや感受性を表すカードです。はい、あなたの、純粋なお気持ちを大切にしてください。これね、恋の始まりっていうのも表しているので、いやなんか最近出会いあったとかっていう方もいるのかなっていうのがちょっと入ってくるんですが、でもね、それ以外で言えば、もう親しい友人に囲まれていたりとか、あなたが楽しいなって思うように、周りの人たちにその楽しさを伝えていくことっていうのもね、いいんじゃないっていう風に入ってくるんですね。え、なんかこう一生懸命毎日あなたが頑張ってる姿って見てるから、じゃあそこにプラス楽しさを加えてみることだったりとか、あなたの発想力っていうのもここ表してるんですよ。うん、だからね、毎日こうやって積み重ねることをプラスアルファあなた持ってるんじゃないっていうところがあるんです。そう、伝えること、あなたのお気持ちを伝えることだったりとか、そしてあなたが発想したこと、こういうことあるんだけどどうっていうことを周りの人に働きかけていくことっていうのもいいと思う。それはその好きなお相手でも一緒ね、好きなお相手にこれどうかなとかっていうふうにあなたの方から持ちかけていくことっていうのもいいんじゃないって、そしたら周りの人が、あ、その考え方面白いねっていうような感じで、そこから広がっていくことが出てくるよっていうふうにも入っています。そのどんなジャンルで見てるかっていうのはご覧いただいてる方にもよるんですけど、大きな意味で言えば、モヤモヤから晴れてあなたが自由の身になっていくっていう気持ちが自由になるんじゃないかなって思っています。中には決断を迫られるような瞬間が今やってきてるよって方もいるかもしれません。ですが重要なのは、自分を縛ることしないでねっていうのがここで入ってくるから、痛めつけなくていいよって、自分自身締め付けなくていいよ、もっと自分が開放的になれるような選択をしていけばいいんだよっていう風に入っています。不安なこともあるだろうけど、でも結果的にはあなたがだいぶ気持ち楽になるねっていう風に出てきていました。ではヌノルマンカードでアドバイスをもらっていきましょう。あなたの頑張りが認められる時っていうのが入ってくるから、そのお仕事で見てる方とか、今独立したいとか副業を始めたいっていう方は、その始めるのにちょうどいいんじゃないかなと思います。はい、ではアドバイスをもらっていきます。ユリのカード、はい、木のカード、はい、これね、お相手のカードですね。やっぱりね、好きなお相手、かもしくはね、ビジネスパートナーも信頼のおける人がいるんじゃないかなっていうのが、この方がキーワード、キーポイントだよ、キーパーソンだよっていうのが出てきています。いやー、でもやっぱり恋愛かなって、3番の方、恋愛でご覧になってる方多いかなっていうふうにも感じますね。この好きなお相手、もしくは信頼のおける方と一緒にこれからの関係性を育んでいくんだよっていうのが出てきていますね。そうですね、今これから育んでいくよっていう方もいるだろうし、ね、今出会ったよって方はね、仲良くなっていけるだろうって、入っていきますね。あとは今までずっと仲良くやってきて、そろそろ交際したいなとか発展させていきたいなっていう方は、もうそのように育んでいくっていうのが関わってくるね。お相手がここで、あなたの心が自由になっていくこと、お相手と共有し合っていくことで育んでいかれる、絆とかっていうのも現れてるし、仲良くなっていくためにもっと関係性を深めていこうっていうところが現れていました。とてもいいですね。どんな風にあなたが育んでいくのか、それはその好きなお相手だったり信頼を置ける人と一緒に育んでいくことだよっていうのもありましたから、実際にアクションとして起こしてくださいねっていう風に言われています。より良い方向、より良い関係性になっていくために話し合いっていうのが入っていますね。あなたの独特な感性を生かしてくださいって
書いてます。ではこの変化ね、多分ねすっごくね大きな変化だと思うんですよ。陰と陽どちらも受け入れる。陰と陽っていうのは男女も表しているんですよ。男女が融合する、ネガティブもポジティブも融合して一つになっていくっていうことも表しているので、このカードの並び全部見ているとあなたの中で二つのものが一つになっていくんじゃないかな、そのことによってすごく楽になる、すっきりするんじゃないかなっていうのが出てきています。では何が変わるのか補足でもらっていきます。気持ちが軽くなって、あなたがもらう変化ってワールド、いやーなんかねかなり大きいですよね。大アルカナいっぱい入ってるんですよ。で3番をお選びいただいた方、かなりその大きな変化になるんじゃないかなって思ってます。このワールドはね融合するカードでもあるので、完成とかね融合も表しているし、あなたが願ってることって成功なんですよね。光り輝く栄光、これが融合されていく、変わる、変化としてまとまっていくってことだから、2つが1つになることだったりとかっていうのもありますし、あとはねクリエイティブ活動で見ていますっていう方だとしたら、お仕事とかねクリエイティブ活動で見てるって方は、あなたがやろうとしていること、もしくは今こう取り組んでいる夢目標っていうのがはっきりと融合されていく、完成されていくっていうのが出てきているので、あなたが成功させたいと思っていることまとまるでしょうっていうのがあるのね。あなたの気持ちもだいぶ軽くなるよ、すっきりするよっていうのが言われているので、あと自分の心をね解放させていくことだったりとか、周りの人と共有していくこと、協力していくこと、作り上げていくことっていうのが入っています。まあスパイスとしてあなたの個性、ユニークな独特性が交わるとより良いでしょうっていうのが出てきていました。では最後にお選びいただいたオラクルカードからメッセージをもらっていきます。いやこれね今見てちょっと鳥肌立った、変わるっていうカードです。新しい世界を作り出していくために今までの考え方が変わる時です。今までと違う観点から問題を見つめてみましょう。そうすることであなたの世界が変わりますっていうメッセージなんですよ。うわー鳥肌立っちゃった、新しい世界を作っていくために今ねあなたのものの見方や考え方が変わる時だって、そして違う見方から物事を見ていくと問題解決へ向けて出てくるよって、今まで一人で頑張ってきたことを評価されて、今度からはそこにチームとなって、もしくは二人一つになって進めていこう。だから完成されるものや荷物が、心の荷物がね、すっと軽くなるようなことも訪れるよっていうのが出てくるんですよね。うわーすごいな。でもこれでも恋愛かな、っていう感じもするし、っていうね感じもするんですけど、はい、ということでかなり大きな変化になるんじゃないかなっていうふうに見ています。これはね。すごいですよ。なんか今始まって、融合されていくっていうイメージもすごく入ってくるし、もちろんね、あなたの心身のバランスが取れていくってこともあるの。物事の見方が変わって、で、ポジティブもネガティブもどっちも両方あっていいよねってバランス取れるようになることっていうのももちろん出てきているので、だからあなたの心のバランスもすごく取りやすくなっていくんじゃないかなっていうふうに思いますね。あまり私は口にしないけど、この3番は神回かもしれないですね。あまり神回っていうのは言わない気持ちではいるんですけど、でもこれはかなり大きな変化なんじゃないかなって思っています。ちょっと鳥肌立っちゃったなっていう結果になりました。はい、今回はリクエストありがとうございます。これから起きる大変化というのをテーマに見ていきました。3番の方、変わる、変わりますね、融合されていくっていうのが入っていました。
これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。